皆さんこんにちは、みきです。今回はですね、秋の河川敷や農耕地、水辺で野鳥を探してきました。秋ならではの小鳥がたくさん登場します。それではご覧ください。どうぞ。
はい、というわけで本日のタンチョウいかがだったでしょうか。今回は秋の定番モズが登場ということで、私の家の庭でも木のてっぺんに止まって毎朝鳴いていますね。今回鳴いているところはあまり撮れなかったので、鳴き声気になる方はこちらの鳴き声動画も見てみてください。また渡り途中のヒタキもずっと探していたんですが、まずはようやくノビタキに出会うことができましたね。私の地域ではヒタキ類が少なくて、もう飛んでいってしまったのか、それとも来るのが遅れているのかはわからないんですけど、もうしばらく身近な場所を探していきたいなと思います。また冬のカモたちも増えてきて、マガモの姿がちらほらと見られるようになりましたね。冬鳥たちの到来も首を長くしながら待ちたいと思います。はい、というわけで本日もご視聴ありがとうございました。